こんにちは。ですね、ドクターズコスメのゼオスキンケアというシリーズを使って今日で2ヶ月と20日が過ぎました。簡単ではあるんですけれども経過報告をしていきたいと思います。はい、アップしますね。ちょっと、はい、気にしていたこの、ここの目の横のこのあたりのシミ、あとそれからこのあたりのシミ、はい、このあたりのシミは正直に言いますと、私としては薄くなったという感じがしております。はい、もちろんこっちの方も気にはしていたんですけれども、こちらの方もちょっと明るい感じに全体的になってきてます。はい、うん、それでですね、ずっとね気にしていた皮むけ、この辺りとかね、この辺りの皮むけは今若干ほんの少しあるかなっていう感じであります。うん、頬のゴワゴワ感と突っ張り感っていうものは今はほとんどありません。もちろん今すっぴんで洗顔後に、ビデオを撮ってます。はい、動画の最後に、ドクターズコスメを始める前の写真と、今日撮った写真を並べてアップしてみましたので、よかったら見てみてください。明るさとかそういうことでは若干の違いはあるんですけれども、私的には確実に薄くなっている、シミが薄くなっていると思います。はい、今からとかドクターズコスメのゼオスキンを始めていらっしゃる方もたくさんおられると思うんですけれども、最初本当にテンションが下がりますけれども、良い方向に向かっていくことを私も願ってます。みんなで頑張りましょう。それでは簡単ですけれども2ヶ月と20日目の報告でした。ではまた。